瀬長島に来ております。こっちは那覇空港からもすぐ近くにある瀬長島ってところでこういう見晴らしの景色がいいところがあるので、こう那覇に来た時こう昼間とかだったらこっちがここ空港の滑走路です。那覇の空港の方からこうちょっと行った先に瀬長島っていうこの島があるので、そこの島にこうして見晴らしのいいで飛行機がこうやってこう降りてくるところが見えたりするところがあるんで、ここも結構おすすめポイントです。でもう一個先にDMM 水族館ってところがあって、そこもまあ新しくできた水族館があるんですけど、美ら海行くのが遠いって人はそこにも水族館があるんでおすすめポイントです。